はい、皆さんこんにちは、こんばんは、あんずです。今回は購入品紹介の方をしていきたいと思います。はい、今回は大体が駄菓子屋さんに行ったので、そちらで買ったものなんですけど、お菓子の方ですね。大体はい、そちらの方を紹介したいと思います。じゃあ BGM 決めます。はい、ちょっとこれ見えちゃってるんですけど、こちらにしたいと思います。はい、こちらですね。素晴らしき世界をビートで流していきたいと思います。よいしょ。よいしょ。はい、流します。音が大きかったり小さかったりしたらすいません。じゃあ背景の方も決めていきます。背景の方も作りましたね、結構。はい、じゃあこちらにしたいと思います。はい、5番ですね。5番出たのでちょっと我慢しますね。すいません、なんかもう。よいしょ。じゃあこちらにします。よいしょ。はい、こちらですね、13番飾っていきます。よいしょ。13番はこちらのわかんないですけど、障子の背景使っていきたいと思います。ちょっと早速なんですけど、はい、気にしないでください。じゃあ早速お菓子の方の購入品紹介します。まずは、はい、こちらですね。なんかくだらないものばっかりになると思うんですけど、すいません。こちらはぶどう水ですね。これはリンゴの味もあったんですけど、友達とお揃いで買って写真撮りましたね。はい、これは普通のぶどうジュースでしたね。はい、はい、ちょっとこちら開けます。そして次はこちらですね。これも開封しちゃってるんですけど、ワタガムシュワコーラっていうわたあめのふわふわしたガムですね。これですね、シュワシュワしてすごく美味しかったですね。はい、こんな感じです。で、次はそうですね、どっちから紹介しようかな。こちらはもう開けたんですけど、ペコちゃんのチョコレートですね。よいしょ。これとこれがにチョコがついてるやつですね。はい、こんな感じですね。とてもチョコで美味しかったですね。よいしょ。はい、これはここに置いてきますね。多分見えないと思うんですけど。よいしょ。で、次はこちらのアンパンマンのペロペロチョコですね。はい、こちらもめっちゃ久しぶりに買ったので、はい、友達とみんなで買って食べてましたね。はい、こちらもとても美味しかったです。よいしょ。で、アンパンマンはこちらのカレーパンマンの
やつが出てきましたね。よいしょ。で次はこちらのなんていうんだろう、これお金のチョコですね。クランチチョコレートって書いてあるけど、これはお金のカード入りっていうことでなんとなく買ってみましたね。はい。で入ってたお金がこちらの古い千円札でしたね。はい。まあ何でもよかったんですけどね。はい。リピートしていきます。やばい、すいません。で最後ですね。こちらですね。こちらのインチョコっていうチョコですね。これは可愛かったので買いましたね。ここから出てくるっていうやつなんですけど、まあちょっとね、はい、あまり探しないでおきます。はい。でもこれとっても可愛いですよね。はい。で、まあお菓子の購入は以上ですね。一つだけ文房具屋さんで買ったものがあるので、そちらの紹介をします。はい。こちらのメモ帳ですね。こんな感じのメモ帳と、こんな感じのメモ帳ですね。はい。これは、ちょっと待ってくださいね。こちらのメモ帳と同じタイプになるんですけど、こちらのメモ帳が BGM とかのくじに使ってしまって全部なくなっちゃったので、はい、こんな感じのを買ってきましたね。多分色違い柄違いですね。多分、同じメーカーみたいな、はい、やつなので、多分、はい、こちらを買ってきましたね。よいしょ。はい、こんな感じですかね。これにはあとアイスを食べて友達と喋ってましたね、ずっと。はい、じゃあこんな感じですね。よいしょ。今回の BGM は素晴らしき世界をリピートで流してきました。で、背景はこちらの標準の13番の背景使いましたね。はい。今回はこんな感じで終わりになるんですけど、私はっていうか Twitter を始めたんですよ。YouTube とかの用で。なので、説明欄に URL を載せとくので、多分まあよかったらフォローしてください。Twitter のやり方とか全然わかんないので、まあ教えてくださるとか、まあなんか質問に答えてくれたりする人がいましたらお願いします。それじゃあ今回はこんな感じで終わりにしたいと思います。ご視聴ありがとうございました。バイバイ。